皆様、雷光様とお供の方がお見えでいらっしゃいます。俺たちに雷光様が？三日月に用があるんじゃないのか？三日月殿でしたら、あいにく別の使いで一緒ではありませんの。いえ、皆様方全員にお話があるとのことです。三日月様が戻られてからになさいますか？いや、お待ちいただくのも失礼だろう。先に俺たちだけでも挨拶しておこう。わかりました。ではこちらへ。雷光様、オシトル様、皆様方をお連れしました。失礼いたします。お待たせして申し訳ありません。それがしたちに御用が終わりとのことですが、あいにく三日月は席を外しておりまし。な、三日月様。またか、兄者。今日は何の用だ。言っとくが、俺は。お控えください、三日月様。雷光様がお話になりますので。揃ったか。これより貴様らに与える任務は極秘である。よいな。貴様らにはあるものを帝都に持ち帰ってもらうため、足原に行ってもらう。何？足原といえば三日月殿の故国ですわね。それでそのあるものとは？詳しくは話せぬが、我が故国に眠る足原の至宝だ。至宝だと？そんなものを持ち出してどうするつもりだ。口を慎め。貴様の質問に答える必要はない。それって足原のどこに行けばいいの？足原の大衆、我が父東を訪ねる。司法の在りかは父が知っている。父にはこう伝える。この雷光の命であり、正常のご意志であると。異彩、受けたまりました。大衆東様を訪ね、宝を大和に持ち帰りましょう。準備が整い次第出立いたします。うちにすまん、押しとる。この任俺抜きでやってくれ。貴様も行くのだ。足原の正当な血を引く者がおらねば、この任は務まらぬ。足原の血がいるなら、兄者が言ったらどうだ。それほどまでに家を拒むか？それはまだあのことを。サジにかまけていては大事をなすこともかなわるというに。サジだと？俺は兄者とは違う。兄者のようには割り切れぬ。好きにしろ。だが足原には言ってもらうぞ。断る。何を言われようと俺はいかん。おいおい、三日月どうしちゃったの？くどい。口を慎め。貴様にも分かりやすくもう一度言ってやる。これは兄として言っているわけでもなければ、頼んでいるわけでもない。命じているのだ。発注書を雷光としてな。以上だ。見事遂行してみせよ。はっ。受けたまわりましたわ。なあ三日月、いくら兄貴だからって発注書に向かってあの態度はまずいんじゃないのか？発注書、発注書とどいつもこいつも、その名を出せば誰でも頭を下げると思いやがって。三日月殿、どうした？らしくない。お前と雷光様の間に何があったのかは知らないし、聞く気もない。だがお前には来てもらうぞ。ああ、
勘違いするな。雷光様に言われたからでも、お前がいないと任がこなせないからでもない。お前の力を頼りにしているからだ。小生たちは苦楽を共にした利子玉様の亭主ですもの。そうだよそうだよ。態度悪くて怖い顔してるけど、一緒にいて楽しいし。ま、長旅だし、俺も喧嘩相手がいなくなると退屈だからな。お前ら、あれ、なんだか顔赤いけど具合悪いの？やかましい。ねえねえ、ところで司法って何？ああ、実は俺も司法とは何なのかはわからん。ただ大昔の祖先が正常より直々に下賜されたもので、足原の力の象徴とは聞く。そうなんだ、何なんだろうね。仕方ねえ、俺も一緒に行って宝がどんなものなのか見せてやる。そう来なくてはな。それでこそだ。およ何がおかしい。素直じゃありませんこと。ここが足原、なんと雄大な湖なんだ。さすが水の都と呼ばれるだけのことはあるな。とても風光明媚なところですわ。随分と離れてはいるが、標高からして帝都の水源ってとこか。ええ、この足原は帝都の利水を司っており、ここから流れ出る川の一つが帝都にまで続いているはずですわ。へえ、帝都の川ってこんなに遠いところまで続いてたんだ。そうだ、帰りは船に乗って帰ろうよ。屋形船だっけ、あのごちそうがいっぱい出てくるあれ、私乗ってみたい。それは無理だな、途中にある滝で真っ逆さまだぞ。ダメか、いい考えだと思ったのに。でも美味しいお魚はいっぱい取れそうだよね。足原のお魚はとても美味しいと聞きますものね。せっかくですし、どこかで。気持ちはわかるがダメだぞ。まず東様に話を通さないとな。三日月、父君はどこにおられ。三日月、父君のところに案内してくれるか。なあ妻、親父のところだったね。来てくれ、この奥の屋敷だ。父上、お久しゅうございます。この三日月、勝手が過ぎたこと、誠に申し訳なく思う所存。はあ？おう、三日月ではないか。よく帰ってきた。どうしてまた急に。まあ、それはよいか。立派な顔つきになったではないか。父上におかれましては、ご宗賢のご様子何よりと存じます。え、誰？三日月。まあ、単なる荒くれ者というわけではありませんものね。腐ってもいいとこの若様だしな。うるさい、黙ってろ。あ、いや、申し訳ありません。今のは父上に申したわけでは。そうか、うん、
ねえねえ、三日月のお父さんなんだよね。そのはずですわ。足原大衆アスマ様ですわよね。お父さんならなんで三日月にビクビクしてるの？お前ら、静かに。噂に聞いておるぞ。あのディコトマ殿に指示し武を磨いておったとか。ディコトマ殿の件は誠に残念であったな。はい、あの方を師と仰げたこと誇りに思っております。そうか。ところでそちらの方々は？はい、私の同胞で今回の任に共についております。今回の任？もしや帝都からの特使とはそなたたちであるか？はい、さようです。そうであったか。特使とはいえよくぞ戻ってきてくれた。ささ、皆様方もおくつろぎくだされ。この東はもはや楽隠居のみ、お気遣いは無用。ありがたきお言葉ですが、私たちはこのままで結構です。どうかお構いなく。こたびは兄上の命により参上つかまつりました。雷光殿！おいおい、今度は生まれたての小鹿のように震え出したぞ。小鹿？何やら随分と取り乱しているようですけど。して雷光はなんと？足原の司法を帝都に移送せよと。司法を？それはまことか？何かの間違いでは？いな、雷光の命だったな。雷光か、そうか、雷光の。東殿？おい、三日月。よもやあやつが間違ったことを言うはずもない。そうだ、雷光が言うのであれば詮索は良くないな。うん、詮索するのはよそう。詮索、ダメ、絶対。父上、落ち着いてください。兄上はここにおりませぬ。三日月、すまないな、取り乱して。そういうことか。お前をよこしたということが何よりの証。この状況も全て想像通りなのであろうな。一体何て先まで考えているのか、恐ろしい。分かった。しかし司法はここにはないのだ。あれは始祖様を祀る墓所に安置してある。はい、存じております。それゆえ島へ渡る許可と墓所の閉ざされた扉の開放をお願いいたします。るもちろんだとも。何せ雷光の命ゆえにな。島へ渡ることを許可する。渡るための船も手配しておこう。支度が整い次第船着き場に行くがよい。父上のご尽力心から感謝いたします。それから墓所の扉だが閉ざされてはおらんよ。我々始祖様の血を引く者にはな。ねえ、始祖様って誰？確か稲妻様と雷電様だったはずですわ。おお、よく知っているね。そう、足原建国の父であり大戦の英雄となった兄弟のことだよ。いやー、嬉しいね。他国の方にまで名が知られているなんて。なんだこの親父、急に流暢になったぞ。そして墓所の扉は始祖の血を引く我らだけが開けられるのだよ。雷光様が足原の正当な血を引く者がおらねばと言っていたのはこのことか。父上、一つお尋ねしたきことがございます。おお、なんだね。もちろんだとも。そなたに話せぬことは何一つない。何でも申してみよう。はい、足原の司法とは一体？それはすまぬ。いえ、話せぬことを聞いた私の
いや、そうではない。実は私も知らないのだ。それはどういう。それが何かについては大いなる力、ディネボクシリの剣など、言い伝えは様々なのだ。確かなことは、それが帝から下賜されたものであること。そして一族に力ある者が現れれば、それを手にすることが許されているということ。つまり、それが何であるかを知る者こそ力ある者と同義なのだ。それって取った人が力があるってこと？おそらくな。それに、至宝を手にすること自体、力のないものでは無理だというようにも取れる。こりゃ道中危険がいっぱいってことだな。望むところだ。私は力あるものではなかった。それを あやつはあの若さでやってのけたのだ、たった一人で。私はどうしても自分の弱さを認めることができなかったんだよ。話は分かりました。それでは私どもは早々に始祖様の眠る地へ赴こうと思います。もう行くのか。母さんに顔を出していったらどうだ。それはやはり気を使うか。実の母ではないからな。仕方あるまい。いえ、そういうことではなく、こたびは気球の任になれば、いずれ必ず。そうであったな、雷光の命であったな。三日月、気をつけよ。真なる敵は己の内にある。あそこは己の弱き心を打つ。その姿は千差万別。私は己の弱さに打ちのめされた。お前が見るものは私とはまた違うだろう。優しいお父さんだね。そうだな。しかし、あの親父さん何か。何か俺や兄者に怯えているように見えただろ。少し前まではああではなかったんだがな。文武両道、公私にわたって何でもできる、自信に満ち溢れた覇気のある親父だった。今でも尊敬できる自慢の親父で誇りに思っている。その言い方ですと、随分と変わられたんですのね。ああ、なぜ親父がああなったのか、今日ではっきりした。雷光様か。兄者の天賦の才は本物で、幼少の頃から何をさせてもそのずば抜けた頭脳には皆驚かされていた。始祖様の生まれ変わりだとか、荒人神である帝が授けた神の子など、民が兄者を称える言葉は聞き飽きるほどだった。その評判通り、帝都に上がるとあっという間に重臣にまで駆け上り、ついには八中様と来たもんだ。その上、大和の国政を担うだけでなく、足原の姿勢も片手間に全てこなしてしまう始末でな。父君にとってこれ以上にない自慢の息子じゃないか。それがどうして。親父も最初は素直に喜んでいたさ。だが次第に親父も家族としてではなく、同じ人として自分と比べるようになったのだろう。俺がそうだったようにな。それでも今ほど自信を失っている感じではなかった。それがある時、まるで怪物でも見るかのように兄者に怯えるようになった。ああ、
おそらく兄者の際に奮起し墓所に挑んだんだろう。だが成し遂げることかなわなかった。その上やすやすと兄者に先を越されてしまったんではな。完全に心が折れてしまったというわけか。そしてもう一人の息子も、いや何でもない、気持ちは分からなくもないが切ないね。そうだとしても親子だ。きっと二人とも自慢の息子には変わりないだろう。ああ。ここだ。あの者が俺たちを島まで送り届けてくれる船人だ。お久しぶりです、坊ちゃん。立派になりやしたね。坊ちゃんはよしてくれ。すいません、つい昔の癖で。親方様から聞いております。早々に始めますがよろしいでやすか。ああ、やってくれ。ようよ、足原の騎士よ。いずこへ行かん。凪の阿波海か、嵐の潮海か。我が行くは阿波海にあらず潮海にあらず、朝霧発るその島なり。ちゃんと覚えていやしたんですね。よく言う。ガキの頃山のような口調を叩き込んだのはお前だろ。何度逃げ出そうと思ったことだ。そうでしたっけ。それでは主様の御心のままに。それへのご加護があらんこと。よし、みんな乗ってくれ。何それ、かっこいい。やあやあ、足原の鬼畜よ、だっけ。誰が鬼畜だ。まあ、家に古くから伝わる合言葉みたいなものさ。しかし、足原に来てからまるで別人を見ているみたいだな。いつもその感じで振る舞えば、れっきとした名家の若様ですのに。確かにそうなんだが、見ていてどこかむずがゆいものがあるな。お前ら好きかって言い過ぎだ。随分と霧が深いですわね。ああ、何も見えないな。前も後ろも真っ白だね。どこまで続いてるんだろう。あとどれくらいなんだ。対岸ならとっくについてる頃だと思うが。俺も渡るのは初めてだが、心配するな。じきに着く。波の音が変わった。岸が近いな。みるみると霧が晴れていきますわ。見て、岸が見えるよ。どうやらこの島を隠すための霧だったようだな。みんな、船を降りる準備だ。ねえ、あそこにある大きな建物が三日月のご先祖様のお墓なの？なんか大きすぎない？いえ、
その逆ですわ。小さすぎますが、あれは間違いなく性病。なんで性病がこんなところに？詳しい話は後だ。もたもたしていると墓守の獣に絡まれる。行くぞ。それでどこから入るの？入り口らしきものは見当たりませんわね。ここらがちょうど建物の中心あたりだが。親父の言葉が正しければ一族の者がいれば扉は開くはず。我が名は三日月。足原の東が子にして始祖稲妻雷電の末なり。我が声に応え扉を開きたまえ。壁が開いていく。よし、中に入るぞ。戦争簿ですわ。書物で見たことはありましたが、まさか現存するだなんて。なんでお墓の中に船があるの？いや、それは少し違うかもしれん。正確には外の建物はこの船を守るために作られたものだろうな。それほどまでに重要な船ということか。ああ、そんな感じだ。昔話として親父からよく聞かされた。遥か昔、大和も含め小国が乱立していた時代、長きにわたり続く戦の中で勢力は大きく二分していったそうだ。地方豪族の長であった我が始祖稲妻も自ら船を借り帝のもとへ参じていた。やがて戦況は優勢となるが、戦も終焉を迎える頃、帝の軍は窮地に立たされた。皆が浮き足立つ中、始祖は恐れもせず先駆けを務め、その活躍により戦を終わらせた。だが彼もまた命を落とし、熾烈を極めたその戦場ではムクロすら見つからなかったという。帝は始祖の死を大いに痛まれ、彼が長年愛用した戦船を修復した。忠節の臣を祖国で眠らせてやりたいと、せめてもの形見として足原に返されたそうだ。戦船は帝の力により風向きにとらわれず、川を遡り滝をも登り祖国へ帰参したと伝わっている。そしてこの島に異例の病が混流されたというわけだ。それがこの船というわけですわね。ああ、我らが始祖が今も眠る聖地だ。ねえねえ、この船って滝を登ったんだよね。もしかして空も飛べるのかな？伝説は伝説だ。事実より大げさに伝えられているところもあるだろう。じゃあ本当じゃないんだ。空をバーって飛べたらアーバシュランにもすぐ行けるのに。あのじいさんの仕業ならとんでも驚かないけどな。仮に飛べたとしても、大列国はたとえ鳥でも生きては渡れないと言われていますわ。そうなんだ。オストルにもみんなにも苦労させずに済むのになって思ったんだけど。シューニャちゃん。
苦労なんぞであるものか。そうだ、全部俺たちが選んだことだ。シューニャが負い目を感じることはない。だから今は目の前の任務に集中しよう。うん、分かった、ありがとう。三日月、話の続きを頼む。始祖稲妻は帝と民の希望により初代の王路として名を刻むこととなる。二階級特進か。その後ライデンが次代の王路として足原を治めた。じゃあ国として足原を初めて治めたのはライデンということになるのか。そうだ。ライデンさん？ああ、稲妻の弟だ。ライデンもまた帝によく仕えていたらしい。この二人の功により足原の地は我が一族に安堵されたそうだ。建国の功労者というわけだな。稲妻の祭壇にはライデンも共に葬られているという。祭壇はこの船の中だ。おそらく足原の司法もそこだろう。ただ東様の話だと簡単に持ち帰れるようなところにはありそうもないがな。そうですわね。気を引き締めて進んだ方が良いですわ。ああ。あれ、行き止まりだ。ここが祭壇の間のようですわね。ってことはあそこに祀られている小箱がそうじゃないか。いや、しかしな、なんというか少し簡単すぎやしないか。なんだっていい。とにかくこれを持ち帰り兄者に渡せばそれで終わりだ。よく来た、我らが血を引く者よ。おい、しっかりしろ、三日月。三日月殿。気がついたか。俺は一体。お前が祭壇に手を伸ばした瞬間光が溢れてな、何も見えなくなったと思ったらお前がぶっ倒れてたんだ。どうやら三日月だけ意識まで持っていかれたみたいだな。大丈夫か。至近距離でもろに食らったからな。そうか、あの光が。で、ここは。それがよくわからん。船の中であることは確かなのですが。三日月、あそこ。あの光の中を抜ければどういうわけか元の場所に戻れることは確かめた。ただただ、なんだ。祭壇にあった小箱、おそらくは司法だと思いますが、なくなっていますの。多分だけど、この先に進めってことじゃないかな。力を示せということか。面白い、望むところだ。どうやら大丈夫そうだな。行けるか。おうよ。ところで俺が気を失っている間、お前たち以外に誰かいなかったか。誰か、
どういう意味ですの？知らない奴の声が聞こえた気がしてな。声？何も聞こえなかったよ。お前もぶっ倒れてたし、静かなもんだったぜ。俺たち以外は誰もいなかったが。そうか。ならいい。先へ進むとしよう。またか。力なき者よ。知恵なき者よ。我らの血を引く者よ。己は子にして子にあらず、子は祖にして祖にあらず。欲すれば祖は祖と交わり百とならば。やあやあ、足原の騎士よ、いずこへ行かん？凪の阿波海か、嵐の潮海か。我が行くは阿波海にあらず潮海にあらず。これは俺？いや違う。我が行くは親父殿の追わす帝となり、これより不退転の決意で帝のもとに馳せ参陣。直ちに出航せよ。我稲妻は皆の先駆けとならねばならぬ。兄上、お待ちください。ライデンか。出航を取りやめてください。都の情勢はあまりにも不確かです。ひとまずは草の者からの報告を待ち、戦況を見極めるのが賢明かと。それでは手遅れになる。ですがあまりにも危険すぎますだからこそ貴様をここに残してゆく。俺の身を案じるならば一族老頭をまとめ帝都に登ってこい。そんな無茶な。何、貴様ならやれる。できるだけ早く頼むぞ。船宇よ、いざ。はは。兄上。三日月、どうした？急に立ち止まって。やはり先ほどの光で。大丈夫ですの？ああ、いや、なんでもない。変な三日月、無理しちゃダメだよ。今のは何だったんだ？始祖様の記憶？あれが稲妻と雷電。ここは看板か？どういうことだ？俺たちは建物の中にいたんじゃなかったのか？こりゃまた随分と大仕掛けだな。この船水に浮いてるよ。船出した気配などありませんでしたのに、どうして大海原に？わからん。だがそれならば誰が操船している？人影は見かけなかったが。考えていても仕方。力なき者よ。知恵なき者よ。我らの血を引く者よ。己は子にして子にあらず。子は祖にして祖にあらず。
欲すれば、そは祖と交わり百とならん。ようやく峠は越えたか。はい、一時はどうなるかと。初動の遅れにより押されていましたからね。兄上の無茶がなければ、今頃大和は賊軍に蹂躙されていたでしょう。そうかもしれんな。だが、貴様が必ず来ると信ずればこそ、全力で奴らと戦うことができた。まったく、あのような無茶は二度としないでいただきたい。そう怒るな。しかし、いつもながら貴様の際には簡単する。勝利を急いだ敵の感激をついて背後から急襲、敵の退路をことごとく防いで包囲を完成させるとはな。あの局面なら誰でもそうしますよ。そう謙遜するな。波の将にできることではない。貴様は戦場で敵味方がどう動くか2手3手先を完全に読み切っている。だからこそ総崩れとなった敵を攻撃殲滅することができた。それくらいは俺にもわかる。それも先行した兄上が賊軍を引きつけてくれていたからこそ、全ては兄上の武勇があってこそです。確固たる武威の裏付けなしには奇策も盤上の遊戯に過ぎません。うまく褒めているつもりだろうが、貴様のことだ。俺の無茶も含め幾重もの策を考えていたのだろう。まるで貴様の手のひらの上で踊らされているようだったわ。我が弟ながら敵でなくて本当に良かったと思うぞ。それはこちらのセリフなのですがね。まったく。さて、この戦どうなる？貴様の見立てを聞かせてくれ。長きにわたるこの戦も間もなく収束するでしょう。戦況は我らが優勢なまま進み、もはや奇策は必要ありません。この勢いに乗じ、正面から敵の支配地を奪還し、続投を強順させ、その力を削いでいけばいいのです。最後に本拠地へと攻め入れば、それで雌雄は決します。確かに、それならば終わりは遠くないか。ただなんだ。結局のところ戦は生き物です。兄上を脅かした敵軍が殲滅されたように、一瞬で形勢は入れ替わります。こちらの失策と敵の奇策が重なれば、結末は異なるものとなるでしょう。できれば何も起こらず順当な結末となってほしいものだが。何をほうけている。行くぞ三日月。おう。ここ、なんだか他と違う。見ろよあれ、ついにお宝と対面か。おそらく、あの祭壇に祀られているものが。足原の至宝というわけか。足原の祖霊たちよ、我が名は三日月。貴殿らの血統に連なる者、かしこみかしこみ申す。どうか我に古の至宝を授けたまえ。力なき者よ。
誰だ。知恵なき者よ、我らの血を引く者よ。この声、お前たちにも聞こえるのか。己は子にして子にあらず、子は祖にして祖にあらず。欲すれば祖は祖と交わり百とならん。何時試練を欲するか望むところだ。お前たちは手を出すな。これは俺の問題だ。兄者はこの試練を一人でやってのけた。これを乗り越えられぬようではオシトルは愚か。兄者を超えることなど夢のまた夢。臆するな、俺ならやれる。己の足りぬを知れ。ごたくはいい、始めるぞ。ここを落とせばこの戦も終わるな。どうした。いえ、ただ少しばかり容易すぎる気が。報告します。族とどもが周辺河川の堤防を破壊、関という関を解放。すでに敵ハントの8割が水没、泥濘地と化しました。なんだと、もはや引き返せぬのか。残念ながら手遅れかと。やられましたね。まさか国土のほとんどを犠牲にして我が軍を足止めするとは。おそらく敵主力は帝都へと向かっているはずです。帝都、押してはおられん。ライエン、我々だけでも何としてでも帰るぞ。聖女、報告いたします。味方主力部隊が敵本陣を制圧するも関係により身動きできず、族とどもは領土を捨て全軍を率いて大和領内に迂回して侵攻。その数約3万。その程度であれば都に残したこの衣衆で問題なかろう。それが抗戦しているこの衣衆からの報告では、ゾクトが率いるそのほとんどが異形の獣とのこと。獣？はい、その極は人の数倍に達し、皮膚に剣は通らず強靭な牙で人を引き裂き食らい尽くすと。敵は無傷のまま、我が軍はすでに数千の犠牲が出ております。このままではもって一日かと。ねえ、もしやガウントイン市場により生み出された環合擬態兵器、あのようなものにまで手を出すとは、どこまでも愚かな真似を。聖女、都を離れるご準備を。今なら間に合います。構わぬ、ここで果てるというなら世の力が足りなかっただけのこと。聖女。なぜだ。戦でのテクノロジー使用は禁忌だとあれほど教えたではないか。なぜ厳重に封じ
世に出ないようにしたものを引きずり出すのだ。そうか、世に、私に金を破らせようというのだな。正常？親父殿。そなた、どうしてここに。まだ動けるような体ではあるまい。この程度どうということはありませぬ。親父殿、どうか俺に行かせてくれ。話を聞いていたのか。だがそなた一人が駆けつけたところで何も変わらぬ。いえ、あれが、アクルカがあれば。あれは身体能力を劇的に強化するが、それでもたかが数倍のもの。波のように押し寄せる三万の大軍が相手では役に立つまい。だが、各乱に徹すれば時間は稼げるはず。あいつらが駆けつけるまで持ちこたえられれば。いかん、あれは万能感、高揚感をもたらし、使用者の体を極限まで酷使してしまう傾向がある。そのために無茶をし負傷したのではないか。そなたとて忘れたわけではあるまい。確かにまだ使いこなせぬ。たどり着けなかった。だが、あの深淵なる扉を開くことができれば、その先にきっと。いや、そなたらは心配せずとも世に任せておけばよい。仮面を持って戦場へ。あの人は親父殿が我らを守るために自らの誓いを破ろうとしている。そんなことをさせるわけにはいかないと。なんということを。バカな、この地に地震など。だというのか。ありえぬ。私は何を作ったのか。あれは何なのだ。親父殿、親父殿はいずこか。よくぞ戻ってくれた。親父殿、話は聞いた。本当なのか。うん、やはり本当なのだな。一体何が、奴の身に何があった。あやつはそなたたちが戻る時間を稼ぐと世の制止も聞かず一人戦場に打って出たのだ。なんと無謀な。最後に会った時から様子がおかしかったのだ。そう、何かに取り憑かれたように。戦場であやつを見た兵たちは尋常ならざる様子だったことを語っている。
扉を開くと、深淵が見えると、そのような言葉を繰り返し、あやつは突如として人ならざる巨人に変貌したのだ。あまりにも、あまりにも圧倒的な力。もはやそれは戦と呼べるものですらなかった。変貌したあやつは無差別な殺戮を繰り返し、三万の半島を滅ぼしはしたが、味方にも甚大な被害が及んだのだ。そしてまだ収束したわけではない。あれは今休止状態にある。だがいずれ目覚めるであろう。世の責任なのだ。あやつを止めねばならぬ。やつを止める、我らの力で果たして可能なのか。敵は壊滅したとはいえ、我が軍も弱体化しています。とても戦える状態では。こんな状況で対抗手段などあるのか。らしくないな。臆したか稲妻、見ろよこいつを。これを。四つのアクルカ。アクルカにはアクルカということか。しかしあの方を見たでしょう。もしあなたたちまで力に飲み込まれてしまったら。あれを四つに分割したものだってさ。大きすぎる負荷をこれで分散させたんだと思うよ。ああ、少なくとも我を失うようなことにはならぬだろう。もっとも無事でいられる保証はないってか。上等、一つもらってくぜ。友を救うに何のためらいがあろう。それに親父殿のあんな顔はもう見たくないからね。そういうことか。ならば俺で4人目だ。お待ちを。あの方を元に戻す方法はないのですか。どうだろう、この四つのアクルカがその答えな気もするけど。それでもね。仮に可能であっても、そのために大勢の命を犠牲にするわけにはいかぬ。もはや避けられない。ならば兄上、私も同行します。ダメだ、貴様は残れ。何故ですか。命運を担うとなれば、もののくとしてこれ以上の誉れはない。今回だけは俺のわがままを通させてくれ。今回だけはではなく、今回もの間違いではありませんか。ならば私も初めてのわがままを言わせてもらいましょう。ほう、珍しいな。兄上が何と言おうと一緒に行かせてもらいます。私の血があれば南方の力を従前に発揮することはご存知のはず。確かに兄上たちは他に並ぶもののないもののふですが、それゆえかこの力に頼りすぎだと言わざるを得ません。戦にはしかるべき戦略を持って臨むべきです。
貴様のわがままじゃしょうがないな。兄上、何を。悪いな、わがままは俺ので売り切れなんだ。わがままは次の入荷をお待ちくださいってな。あのよ、お前の言う通り俺はバカだから先のことはわからねえ。それでもわかることがある。あやつを止めるのは我らにしかできぬということ。杯を交わした兄弟としてこの役目は誰にも譲れないよ。確かに俺たちはイノシシ武者だ。だがな、肩を並べ背中を預けられるダチがいる。だから俺たちは強え。まあ奴が欠けたのは痛いが、なに、4人いればなんとかなるさ。じゃあまたな。そんな顔するなよ、なんか悪いことしてるみたいだろ。許せとは言わぬ。どうか親父殿を支えてやってくれないか。稲妻、本当にいいんだね。こいつなら分かってくれるさ。なあライデン、俺にもしものことがあれば貴様が足原を導け。兄上、それはどういう。元よりそのつもりだったのだ。俺はモノノフだ、戦うことしかできぬ。だが貴様は違う。その際で多くの民草を導くことができる。足原には貴様が必要なのだ。見届けろ、この戦の終わりと足原の行く末をな。どうです兄上、親父殿が建ててくれたこの豪勢かつ立派な墓は。兄上は常々墓などいらぬと言っていましたね。なので私からのささやかな嫌がらせです。最初で最後のわがまま、今度ばかりは聞いてもらいますよ。なぜだ兄上、俺も一緒なら。この力を生かすには的確な戦略と戦術が必要と兄上も分かってくれていたはず。なのに。いや、分かっている。後継者である俺たち二人が行くわけにはいかなかった。それでも俺は認めない。確かに兄上の選択は間違ってはいないさ。だが、だとしても俺が一緒だったなら、一緒なら死んでしまえばそれで終わりじゃないか兄上。大丈夫か三日月。というより手も足も出なかったって感じだな。ほらハル、構わん、本当のことだ。本当に大丈夫ですの？上事のように何やらつぶやいていましたけど。ああ、少しばかり夢を見ていた。なんてでけえ男たちだったんだ。
それに引き換え俺は何をやっている。俺が超えねばならぬのはオシトルか、それともアニジャか。俺は一体何と戦っている。なぜ俺はこんなにもムキになって奴らの背中を追いかける。あの男たちの生き様はこんなんじゃなかったはずだ。友と比べて焦り、兄を見て苛立ち、俺の志す者の人はこんなんじゃねえ。クソが、つくつく情けねえ。俺が超えねばならぬのはオシトルでもアニジャでもない、俺自身だろうが。はあ、オシトル。なんだ。おめえは強えな。師匠が認めただけのことはある。何を言うかと思えば当然だ。オシトル？そうか。お前に背中を預けているんだ。違うか？そうだ。ああ、そうだな。それでこそオシトル。俺が認めた男だ。やれやれ、吹っ切れたみたいだな。たく、世話をかけさせやがって。お前は何もしてないだろう。どうしたあっち。どうしよう、ハル。胸がドキドキしてキュンって締め付けられるような感じがしたの。それこそがお前が探していた伝説の胸キュンさ。これがそうなんだ。ねえねえ胸チカ、これが胸キュンなんだって。胸チカ、小生はドキもキュンもしておらぬ。決してしておらぬ。胸チカ、ソラ、当てるか。捕まれ。それで三日月どうする？おう。なあ、オシトル。俺は俺自身を超える。頼む、オシトル。お前の力を貸せ。らしくないな。だが、お前の頼みとあれば、是非もなし。シューニャ。胸しか、貴様らの力も貸してくれるか。ぜひもなし。おい、ハル、貴様もだ。もしもし、僕ハルだよ。今日はお電話ありがとう。あのね、今僕あなたの後ろにいるの。何、気味悪い声で人形のふりしてやがる。仕方ねえな。時間外労働手当はおまけしといてやるか。感謝しろよ。ああ、感謝する。なんか吹っ切れたのはいいが調子狂うな。足原のソレーたちよ、今一度かしこみ申す。我未熟なれど我を支えしともあり、我ら一つの太刀となりて、いざ。
見事なり。あれ消えちゃった。何だったんだろう。これか。目的のものは手に入れた。さっさと帰るぞ。えらくあっさりしてるな。ねえねえ、その箱って何が入ってるのかな。さあな、ソラ、欲しけりゃくれてやる。構わん、俺のはもう手に入れた。よくありませんわよ。三日月殿も何を言ってますの。足原の司法ではありませんこと。シューニャちゃん、ダメですわよ。それは雷光様にお渡しす。あかねち殿は何を考えていますの。少しは見直しましたのに気のせいだったみたいですわね。さてどうだろうな。オシトル殿、いきなり背後から切りかかるなど貴様らしくもない。そういうお前こそなぜ抜かなかった。その必要はない。お前に背中を預けているのだ。違うか。何を笑っていますの。まったく殿方と来たら。なんだ、妙に不機嫌じゃないか。別に、どうあがいても女は男の世界には入れぬ。母上様が言っておられたのはこういう意味ですのね。若いってのはいいもんだ。ちょっと目を離した隙にすぐ成長しやがる。おじちゃんならそう言ったかな。そうかもしれませんわね。あんなこと言っても男ってのは基本バカばかりだからな。二人とも背中をさらして突っ込んでいくのが目に浮かぶ。宗近がいなかったらと思うとゾッとするよ。そうでしたわね。確かに小生がもっとしっかりしないといけませんわ。貴公が人形でなければ惚れていたかもしれぬ。いやいや、そのセリフはいつもの宗近で言ってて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 てエラー、限界値を超える負荷がかかっております。早急に解放。さあ二人とも、いつまで笑っていますの。入りますわよ。ああ、そうだな。すまん、すぐに追いつくから先に行ってくれ。ありがとうございました。
まもなく雷光様がお見えになります。三日月様、お一人ですか？そうだ、兄者と話があるので皆には遠慮してもらった。問題あるか？いえ、問題ありません。では私もここで失礼させていただきます。ああ、わかった。戻ったか、兄者。約束のものだ、受け取れ。確かに受け取った。大義である。これを手にしたということは見たのだな。ああ、兄者がなぜ俺を行かせたのか分かった。だが兄者の誘いを受けるわけにはいかぬ。どれだけ子の力が強くとも所詮は子。それが貴様にもはっきりと分かったのではないのか。稲妻の力は称賛に値する。だが血なき力は万有でしかない。兄者にはそう映ったのか。俺は違う。今の足原があるのは稲妻の無双なる力があったからだ。そして稲妻には戦場で背を預けられる友達がいた。さらには国を任せられるライデンがいたからこそ後ろを振り向かずに戦うことができた。故に無双のもののくなのだ。ほう、あの男、オシトルに背を預けるか。だが背を預けられる者がいたとして万に囲まれれば同じこと。ああ、それでいい。奴に背を預けて死ぬのであれば悔いはない。だがな、俺が万に囲まれることなぞありえん。どういう意味だ？兄者がいるからだ。ん？稲妻にはライデン、俺には兄者が。もはや腹はくくった。兄者が俺を推挙してくれたことは感謝する。それを無下にしてしまい本当に申し訳ない。だが俺は俺の目指すてっぺんを極める。兄者のもとで祭りごとを学んだところでこのおつむではたかが知れている。だから俺は同じ道を歩むつもりはない。それに八中将雷光が動かす駒は強ければ強いほどこの大和は盤石となる。師匠といえど増票しか使えねば鞘から抜けぬ剣も同じ。故に俺が大和でこの者ありと謳われる者の譜となり強者どもの先駆けとなろうぞ。兄者が抜くべき剣としてな。大和の男として、利言葉様の天使として、これが俺の目指すてっぺんだ。いいだろう。ならばそのてっぺん見事極めてみせよ。俺が抜くにふさわしき剣としてな。ああ、俺を誰だと思っている？俺はこの強さを知り、あやつはこの弱さを知ったか。まさか愚弟に気づかされる日が来ようとはな。視野を狭めていたのは俺の方だったというわけか。シリア、正常に拝謁する。かしこまりました。早々に整えます。足原の司法をこれに。どうかお納めください。うん、おのかよ、ここへ。はい、我が君。確かにこちらとなります。うん、これの由来は知っておるか？我が足原の祖が正常より下賜されたものと聞き及んでおります。
そうだ、余が稲妻に与えたものである。来こうよ、前へ。似ておるな。そなたら兄弟を見るとあの頃を思い出す。あの者たちもそなたらと同じ素晴らしき若者であった。もったいなきお言葉。これが必要になる時が来るやもしれぬ、そう申したな。それは何か根拠があってのことか。確固たる証があるのかと問われれば、うべなうことできません。強いて言うなれば、勘と。勘か。そなたらしくない言葉であるな。だが、そうか。なれば来光よ。今一度これを何時に託そう。受け取るがよい。はっ、謹んで配慮をいたしまする。この意味わかるな。聖剣と謳われしそなたがこの大和の一翼を担う限り、再びこれが必要とされることなどない。要はそう確信しておるからだ。そう、過ぎたる力は使わぬに越したことはない。恐れながら正常は、いえ、せんなきこと。よい。それは足腹だけではない、大和を守る手法なのだ。そうであらねばならぬ。ゆえに、もしもそなたが危惧する何らかの事態に陥った時、その手をもって手法の力を示せ。はっ、大和の礎となるは我らが本懐。この上なき誉れ、何を憂うことがありましょう。そなたにはかなわぬな。比例ごとを並べておきながら真逆の命を下す。我ながらなんと傲慢で、なんとわがままなことか。それに何の問題がありましょう。むしろわがままを言っていただかねば、我らの立つ瀬がありませぬ。抜かしよる。そなたの働きに期待しておるぞ。今回の任はオシトル様か三日月様のどちらかにお願いしたいと思います。闇賭場に検非違使を踏み込ませるため、現場に潜り込んでいただきたいのです。あれ、私たちは治安が悪い場所で、女性がおりますと絡まれやすく、任の枷となりかねませんので。闇賭場なぞ踏み込んでとっ捕まえればそれで済む話ではないか。そういうわけにはいきませんよ。証拠となる現場を押さえる必要があるのです。踏み込んで間違いでしたでは目も当てられませんから。うん、客のふりをして証拠を握ったところに検非違使を踏み込ませたいのだな。ふん、俺の性に合わん。そんなまどろっこしいことやってられるか。押しとる、お前に任せる。わかった、俺がやろう。賭場への潜入の任、承知した。確かこの辺りだったな。
しとる。何？やべえ！おい、早く閉めろ。いいのか悪いのか、いつの間にかこんなに名前と顔が売れてるとは。これでは潜入以前の問題か。さてどうする。俺の出番か。ウーライ坊ウコン、ここに参上。ツボかぶりやす。おのおの方お改めを。では入りやす。さあ張った張った。長長、こっちも長。ハンカタないか、ハンカタないか。ハンハン、揃いやした。勝負。国のハン、よし。きつ、まだまだ、次だ次。ツボかぶりやす。あのサイコロが怪しいな。どうにかしてあれを手に入れたいんだが。じいさん、調子いいじゃねえか。こりゃついに貸し金返せるかな。貸し金なんぞ耳を揃えて払ってやるわ。今日こそはたんまり儲けて病気の娘に薬を買って帰るんじゃ。あのじいさん、独り勝ちしてるな。あるいはわざと勝たせているのか。わしの全財産じゃ。これを全部次の目にかける。そうこらくっちゃ、別品の娘さんも喜ぶぜ。ツボかぶりやす。おのおの方お改めを。ん、仕掛けに来たな。おい、待ち、待ちな。てめえは貴様一家の。おうよ、アコギな稼ぎもいい加減にしねえか。キャッチ止めだ、野郎だ、集まれ。おいおい、こりゃどうしたものか。鳥羽にも鳥羽なりの仁義ってものがあら。片木衆の弱みにばっかつけ込みやがって、てめえら渡世人の風上にも置けねえ。たとえ帝がお見逃しになってもな、帝都のあるは天下の勇まん一家が許しゃしねえぜ。一人で乗り込んでくれた覚悟はできてるんだろうな。あたぼうよ、三品ども、都政の仁義ってやつを足りねえおつむにしこたま叩き込んでやる。まとめてかかってこいや。やっちまえ。おう。なんだこいつ、口ほどにもね。余計なことはするべきじゃないんだが、これも行きがかりだ。仕方ない。おいおい、たった一人を寄ってたかって袋叩きた。ちょいとみっともなくねえか。あ、旦那もこいつのお仲間ってことかい。いや、全くもって赤の他人さ。なら出しゃばるんじゃねえぞ、おら。こいつ強い。あんた、なんで俺を。都政の仁義ってやつを見せてもらった礼さ。どっと、そこまでだ。全員神妙にしろ。やばい、手入れだ。
畜生、やっつらちょうどいいところで踏み込んでくれたか。と、変装のことは伝えてないんだ。ぼさっとしてたら俺まで捕まっちまう。おい、大丈夫か？早く逃げろ。裏手ならまだ囲みが手薄のはずだ。すまねえ、俺はジロン。兄さん、名を聞かせてくれ。ウコンだ。ウコンの兄さんか。この恩は必ず返す。お、楽しみにしてるぜ。あとは証拠の仕掛け祭を頂戴して。ここいらが潮時だな。俺もポンズラさせてもらおう。ここまで来れば。ああ、お姉ちゃんたち、誰の許可をもらってここで商売してやがる。何よ、誰かの許可がいるなんて教わってないわよ。あの声はもしかして。ごちゃごちゃ言ってねえで、ここで商売したきゃ出すもん出しな。出すもの？お姉ちゃん、この人何か欲しいの？わかんねえやつらだな。ここで商売したけりゃ金を出せっつってんだろ。あのね、お金を持ってたら歌で稼ごうなんてしないわよ。なら仕方ねえ。おい、おめえら、このお嬢様たちを組まで丁重に案内してやんな。ああ、こりゃなかなかのべっぴんじゃねえか。こんな上玉めったにお目にかかれねえや。この場合はお姉ちゃん殺してもいいんだよね。目立つからダメって言ったでしょ。ダメなの？ダメ。あんたたち、今なら許してあげるからさっさと帰ってくれる？おい、てめえら何してやがる。ああ、なんだてめえは。おー、ウコンさん。ウコン？明日ナバ、二人ともこっちに来い。ち、こいつらてめえんとこのカゴメか。おうおう、この辺りじゃ見かけねえ面だな。どこの組のもんだ。人の島を荒らそうなんざいい度胸してるじゃねえか。ん？おめえ死んだぞ。てめえら、やっちまうぞ。てめえ、おい、組の連中呼んでこい。島荒らしだ。これ以上騒ぎがでかくなるのは。二人とも逃げるぞ。なんでよりによってあんなところで。お前たち、あそこがどういうところか知らないのか。何よ、いけないの？せっかくたくさんおひねりもらえそうだったのに。あの辺りの人たちが一番私たちに熱い視線を送ってくれてたんだから。いや、それはだな。なんというか、とにかくだ、あそこは治安が悪い。女子供がうろちょろしていい場所じゃない。あの感じなら大儲け間違いなしだったのに。誰かがたくさん食べるからすぐに財布が軽くなっちゃって、もう。
ちょっとナーバ、聞いてるの？いつまでほうけてるのよ。あ、だってお姉ちゃん、ウコンさんがウコンさんなんだよ。何言ってるのかわからない。事情は分かったが、この前と違って今日は晴れてるんだ。無理してあんなところで歌わなくても十分客が来るだろう。この前？この前ってトカラで会った時、雨なんて降ってなかったわよね。まずい、雨の日に会ったのはウコンじゃなかった。あれ？あれ？そうだったそうだった、あん時はテスカ祭だったな。あの紙吹雪を雨とすっかり勘違いしちまってたぜ。ふーん、そっか。あのウコンさんは、ウコンさん？おお、なんでい、アタボーよ。この風来坊ウコンを呼んだかい？ウコンってそんな喋り方だった？なんだか無理してない？それにこの間は用心棒って言ってたわよね。もしかしてクビにでもなった？なーに、あのハゲチャビンなら俺から見限ってやったのよ。今は気ままな浮き草暮らし、風来坊ウコン様た俺のことよ。そう、前から思ってたんだけど、そのヒゲ似合わないわよね。ヒゲ、あー、お姉ちゃんダメだよ。ウコンさんだ。どうやらもうノリが効かないみたいね。あのウコンさん、記念にください、おひげを一つ。お、おお。晴れた空に投げます。さよなら、私の初恋。晴れなのに涙が溢れます。何やってんのよあんたは。そりゃ直接お日様を見たら涙もあふれるでしょうよ。そしてこんにちは、私の新しい恋。お、お？で、どういうことか聞かせてもらうわよ、ウコン。それとも、おし、お姉ちゃんもドキ胸なの？違うわよ、誰がおし、しー、だから今はウコンと呼んでくれ。一緒にお嫁さんになれるね。邪魔なシャイ。ふつつかものですが、姉ともどもお世話になります。もし、うん。だから、何言ってるかわからんが違う。つまり困っている人を救うためにいろいろ動いてたけど、顔が売れすぎちゃって変装するようになったってことね。すごい、ウコンさんは正義の味方なんだ。おーよ、ウコンとは世を忍ぶ仮の姿、しかしその正体はってな。なるほどね、
だからトカラの時もその格好してたんだ。トカラか。なあ、結局誰も救えなかったかな。ううん、大丈夫だよ。あの人たちなら私たちが、うん、そう、あんたのせいじゃないわよ。うまくいかないことだってあるから。それにここからだけど、あの人たちが静かに眠れるようにヤクナウラを歌ってあげたしね。そうか、ありがとう。あれ、じゃあもしかしてサポンさん、シーちゃん、ムーちゃんもみんな正義の味方なの？それは聞いてくれるな。正義の味方には謎がつきもんだ。そうだよね、私たちだって、うん、聞かないでって言うなら仕方ないわね。だけど最後に一つだけ。正義の味方ってことは、もしもしよ、ここでトカラのようなことが起きたらどうするつもりなの？ここってこのテートのことか？帝が追わすこのテートにトカラのようなことが起こるとは万が一にも思えんが。だがまあそうだな、いざとなればここに暮らす者たちの日常を守るためならこの命失っても悔いはないさ。師匠や親父がそうしたように。そう、もうやめなさいよ、あんたが言うと重いんだから。ヤマトのもののふなら皆そうするさ。なに心配するな、ここにいる間はお前たちも守ってやるからよ。特別だぞ、なんたって俺は正義の味方だからな。お姉ちゃん、今度はお腹がキュンキュンしてきた。それはお腹が空いただけでしょ。すまなかったな、俺が稼ぎの邪魔をしちまったが、これで飯でも食ってくれ。じゃあおしゅう、ウコンさんも一緒に。覚えてくれたか、ありがとな。せっかくだがそろそろ帰らないといけねえのさ。正義の味方に暇なしってやつだ。じゃあ気をつけてな、くれぐれもあの辺りには近づかないようにするんだぞ。はい。あ、ウコン。ん？なんだ？あの、ありがとう。飯代ぐらい気にしなくてもいいさ。それもだけど、さっきは助けてくれてありがとうって意味。正義の味方として当然のことさ。そうね。先ほどほのか様の使いの方が来られ、オシトル様をお探しでした。戻り次第お一人で構わないので参内するようにとのことです。ほのか様が。わかった、すぐに向かおう。いってらっしゃい。お呼びによりオシトル参上つかまつりました。こたびはいかなるご用向きでありましょうか。うん、そう仰々しくせずともよい。ほのか。はい。エンナカムイ王イラワジ様が歴寿をお迎えになられるのはご存知ですか？失念しておりました。もうそのようなお年でしたか。国を出るときは変わらずお元気でしたので。今回の任は我が君の名代としてエンナカムイ王イラワジ様に祝いの品を届けてもらいたいのです。名代、それがしがですか？うん、そ
そなた以上に適した者はおるまい。イラワジはそなたのことを大層目にかけておったからな。立派になったそなたが駆けつければ何よりの祝いとなろう。ついでに国でしばらくゆっくりしてくるがよい。それはいとまを出すということでありましょうか。そう聞こえてしまったか。そうではない。この先そなたは今まで以上の立場となってゆくであろう。そうなればゆっくり里帰りをするのも難しくなるからな。ありがたきお言葉、身に余る光栄にございまする。イラマジ様だけではなく、エンナカムイの方々も喜ばれることでしょう。母や妹にも顔を見せてやるのだぞ。というわけでエンナカムイまで行ってくる。みな、すまないがしばらくの間留守を頼む。待て、お前一人で行く気か。ああ、明日の朝早く立つので知らせておこうと思ってな。何、祝いの品を届けたらできるだけ早く戻るつもりだ。せっかく里帰りするのですからゆっくりしてくればよいではありませんの。正常もそうおっしゃってくださったが、戻ってきた時に仕事が山積みになっているのは困るからな。何言ってんだ、仕事と宿題は後ろに伸ばすもんだろ。そうだろ、ち。え、何のこと？宿題なんて伸ばしてないよ。でもそっか、私もイラワジのおじいちゃんのお祝いしたかったな。その気持ちを午前に伝えておくよ。うん。エンナカムイか。母上も猫でも元気でいるだろうか。おい、押しとる。ん、空耳か。待って、押しとる。シューニャ。押しとる殿、おはようございます。冷たいやつだ、先に出るとは。まったくだ、水臭いぞ。おはよう、オシトル。なんだお前ら、どうしたこんな朝早く。お前らもどこかへ行くのか。どこって、もちろんエンナカムイに。は？なんでお前たちまでエンナカムイへ。オシトルの監視だよ。俺の？はあ、三日月殿と春から聞いていませんのね、まったく。おいお前ら、どういうことだ、ちゃんと説明しろ。悪い悪い、ちょっと驚かそうと思ってな。昨日お前の話を聞いた後、ほのか様が訪ねてこられた。オシトルのことだから、きっと用事を終わらせたらすぐに帰ってきちゃうって。オシトル殿を里でゆっくりさせるよう、小生たちにもエンナカムイに同行してほしいとおっしゃいましたの。要するにだな、俺たちが監視役を仰せつかったわけだ。お前が里でゆっくりするという任を遂行できるかどうかのな。貴様ごときの考えは全てお見通しということだ。恐ろしい、さすがは正常とほのか様だ。言い返す言葉が見つからん。じゃあエンナカムイに向けて出発。